鉄チャンネルです。今回は500円ぐらいで夏冬の防寒断熱の効率上げれないかと思い、まずはフロント部分の強化 DIY を簡単にやってみたいと思います。
ご視聴ありがとうございます。チャンネル登録よろしくです。